別に泳ぐことが得意っていうことが一番のもんじゃないじゃないですか、カッパ自体ね、うん、相撲が強いとかまだあるじゃないですか、他にも。そうね、うん、そう、確かにカッパの特徴で泳ぎがうまいとかじゃないもんね。じゃないんです。なんかもっと前にさ、サバがあるとかさ、そう緑色とか、なんか特徴は先にあるもんな。あるんですよ。だから川流れって言われても、うん、それなんかもうちょっと他の、そうだよね、だからこのあの人がこんな失敗をするなんて、うんうん、みたいなことだもんね。だから何、その羽生結弦の転倒みたいな ことだね、そのそううあの上手い人がみたいな ね、 だ、 よね。だからやっぱほら、カッパの川流れもいまいち分かんないじゃん、うん、でカッパまず見たことないし、うんうん、ね、で工房にも筆の誤りも、うん、まあ、ほら工房に失礼っていうのもあるし、うん、工房も見たことないじゃん、うん、でそういう意味で言うと、猿も木から落ちるが一番ピンとは来るわけじゃん、ね、そうだね、みんな見たことあるし、うんうん、だから残すとしたらもうこれでいいんじゃない。猿も木から落ちる1位ですね、この中で一番こうみんなピンとくるから、うん、だからその猿が犬猿の中にも使われてしまっているってことなんだよね、うんうん、猿をちょっと使いすぎなんじゃないかっていう気がするあ、猿にちょっと頼りすぎてる部分あるね猿真似とかも言うし、そうそう、ね、なんかやたら猿をさ、あ、だったら猿も木から落ちるじゃなくて、うん、でもニュアンス変わんのかな、メガネザルがレーシックみたいなさ新しすぎるんですよ、新しすぎます、それはメガネザルはよく、メガネザルがコンタクトレンズでもいいよ、メガネザル目悪いんですかそうなんですかそうなんだ、なでもメガネザルのくせにお前レーシックしてんのかよみたいなさいやいや、それは全然また違うんです意味が全然違うんだよこう石の上にも3年もさ、これどういう、いやこれはさ、だってほら大アジャリでもこれ無理じゃん、きついですよ、うんうんうん、ね、きついですよこれ。でも石の上にも3年はなんかほらもういやいやありえないから、うん、死んじゃうしね。でこれはさね、いやじゃあ我慢強く辛抱すれば必ず成功しますよ、うん、石の上にも3年、いやいやそんなことやるぐらいだったら俺もう無理っすわって諦める諦めるなんか励みにならないじゃん、現代人だな、石の上にも1年とかにした方がいい。いや1年リアルに考えてみ、しんどいって一度ずーっとこうやって1年だよ。そうだよね、3時間で十分だって。3時間石の上にも3時間あ、そっちはリアリティあるね、あるじゃん、確かに、あそんぐらい頑張ればいいのかっていうさ、励みになるじゃん、昇級士だよそうだね、石の上にも3時間いいですね、あ3時間でいいよ、現代っぽいっすよね、石の上には。それでももう十分きついよ、痛いっすし ね、痛い、これ耳に水っていうのもおかしいよね、あこれもピンとこない、別に寝てなくても耳に水入ってきたらさ嫌じゃん、寝耳って大体使わないしね確かに聞いたことないよこれ以外で、寝耳って何ですかおーおーおー、いやいや寝てんの耳だけじゃないからねっていう本当だ、話じゃん、寝鼻もそうですね、なんならば耳が一番起きてんだよ、だから目覚まし時計で、そうか、そうだよ、目覚ますわけだから、むしろ他の方がより寝てんだよ、だから目覚まし時計で毎朝目覚ましてる人は毎朝寝耳に水ですからそうね、そうだよね、うわって急になるわけだからね、そうだよね、あ、うん、なんだよ寝耳って、確かに寝耳おかしい、ね、寝めって言わねえしな言わない、寝めって言わないですよ、でもどっちかっていうと眠るって目の方だよ、目の方です、目の方、ね、だから目つぶってもう寝なさい、ね、ほら耳閉じて寝なさいとあんま言わないじゃん、母親も目閉じて寝なさい、あじゃあ、ね、寝めだよ、寝顔に水だよ、うん、あそうだよね、寝顔に水だったら、だ寝顔に早朝バズーカみたいなことじゃん、そういうことそういうこと、そういうことでも早朝バズーカ令和で通じねえか、通じないか、あ元気が出るテレビとかを見てた人じゃないと分かんないもんな、ね、これさ金棒とかも普段聞いたことはないしさ、ね、寝耳も聞いたことねえし、あとそのほら胃の中の蛙って言わなくない、蛙はないよ、蛙はないよ、蛙ねえ、もうそんな蛙なんて言い方するやつはいないわけじゃん、しかもさスケールが違いすぎるんだ、井戸の中のカエルが、うん、大会を知らずって、いやそれ以前にもうちょっと段階あるじゃんみたいな、あそう、井戸の中だから、うん、もう池すら知らないです、うん、
大会まで行きますかみたいな。それは確かにちょっといきなり、うんね、いきなりですよ。ちょっとスケールアップしすぎだもんね。買わずも買えようっていうか、買わずも買えた方がいいね。井戸の中には買える以外何いんのかな。まあ別に井戸の中じゃなくてもいいのか。でもいいんですよ。だから大会を知らずに対応するあれだったら井戸の中じゃなくていいですよ。もしくはその井戸の中のもう貞子とかだよね今。そうだね。井戸から出てくるって思ったら、だから井戸ね、井戸の中のだから貞子が何を知らないかって話だよな。幸せを知らずに。だから出てくるんだからね。そうそうそう、未練があるから。めちゃくちゃいいですね。あ、いいよ。それ、いや、胃の中の貞子、幸せを知らず。どこにいても知らないんじゃないですかね。胃の中じゃなくても。どこでも知らないと思うんだよ。あ、それにしよう。貞、もう胃の中はそれに変えよう。幸せを知らず。しんみりしました、ね。もうだから、かわいそうだなっていうね。かわいそうだ、かわいそうだ。貞子側の気持ちになるぞ、ね。優しいですね、うん、あとは風が吹けばお部屋が儲かる。これはもう通じないね。これはもう今時通じないですよね。通じない。これはこれだって間を説明できる人ほとんどいないでしょ。もうあれ結構長いもんね。長いもんね、あれは、うん、こう風が吹けばお部屋が儲かる。確かにあの直結してないもんね、うん、で、ま、意外と近く感じちゃうんですよね、風とお部屋。そのそう、ね、言いたいことはもうちょっとかけ離れてる、うん、だけど風が吹いたらなんかさ寒いから風呂行くのかなみたいな、ね、そうそうそう、意外と最短でも行けちゃう。行ける行ける、説明できちゃう。風が吹いて寒いから風呂へ、それで行けちゃうね。最短で行けちゃう。そうね、うん、ショートカットできる。できちゃう。これそういう薬分しろとかそういう話じゃないですよ、ね。うん、あれはな、何がじゃあね、何があれば誰、何々が儲かるみたいな、うん、だからそうだね。でもやっぱ遠いのがいいんだもんね。遠い、なるべく 遠ざけてほしいよね。そうね、だ なんでこれがあるとそいつがみたいな。椅子が倒れると、うんうん、毛が生えるみたいな。え、どうやって。確かにな。え、なんでとはなるよね。すっごい遠い方がいいですよね。うん、確かにそれちょっと意味調べたくはなるもんね。うん、まあ、だから最短で言うとそのあれだよね。そのザリガニがいれば出川が儲かるみたいな。最短はね。そうだね。最短で行くんなら、ね、一瞬分かんないけど、うん、よく考えたらすぐ分かるっていうね。うん、だからもっと距離を置きたかったらさっき椅子が倒れればなんだっけ？毛が生える。おそれはもうマジわけわかんないもんね。マジどういうこと。マジどういうことだよな。そうだな、ことわざはちょっともうどんどん書き換えていこう、もうちょっとアップデートしていこう、うん、これはね。いやでもお二人がこんなにことわざに切れてるとは思いませんでした。切れてないんですけどね。上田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 